明けましておめでとうございます。おめでとうございます。明けましておめでとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。1周年記念おめでとうございます。もうそんなに経つ。おめでとうございます。もうそんなに経つ。経ちましたね。経ちますね。どうも。さあ今日は宮司豊が MacBook を買うということ。さあもう Mac 買ったんだよ。任務完了です。すげえ早いこれ。Mac 買ってきたの？はい、買ってきました。終わりました。終わりました。面白いな翔太郎やっぱり。逆転高い。しかも俺コーヒー持ってきた。いやそうなんですよ。今コーヒー持ってきた。そうだなと思って。せっかく買ってくれたからじゃあいただきます。僕は大丈夫です。お願いします。このマックじゃねえよっていうなんかあれだった。いやいやいや。すっごい。バッサリカットしていいですか。いやこれノーカットでしょこれは。ノーカット。タイトルコールもう一回言った方がいいですか。今日は福さんが MacBook を買うということで、イエーイ、ついに来ましたね。これ YouTube 編集しちゃうよ。福さんパソコン持ってるんですか。持ってる。でもずっと Windows。 Windows 初 Mac ですか。初 Mac。 なんか MacBook 欲しいと思った理由あるんですか。あ、空港でかっこいいじゃん、なんか持ってる。空港っすか。え、空港でなんか MacBook こうやってやってたらかっこいいじゃん。ずっと欲しかったけど、なんか手出すので入れたんで、必要性がなかったってことだ。僕ずっとあの福さんに iPad を勧めてたんですね。そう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 。 iPad Air 新しいのを勧めたんですけど、うん、ここに来て新しい MacBook できて、うん、それが非常に評判がいいんで、全部その通りにする。3人進めたら3つの言う通りにするっていう、まあ、強いですからね、3つさん。そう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 。いや今回は僕のちょっと得意分野なんで、和菓子だったら得意、何でも聞いてください。欲しくなって買わないんだよ。いやそれは分かんないです。マジで穴がち。いや結構調べて欲しいなと思ってたんですよ、うん、ちょっと羨ましいっすわ。まだ俺 iPhone6S なのに。すぐバッテリーなくなるんじゃないですか。やばいよ、もう。塗装いったらもうないから。いやいや、それも、冷えたらもうないから、もう。塗装の寒さで、バッテリー落ちたり。だから最近、おはようございますもん、なんかね。僕できないし。バッテリーのせいだったからね。そうだよ。いや、みんな待ってんじゃないですか。そうなんだよ。さあ、やろうかって言った時にね、1% とかしかない。あれ家出るとき結構あったんだよ。変えた方がいい。もっとなんか色はあるんですか。色あるよ。3色かな。やっぱ今スペースグレーが一番人気じゃないですか。うんうん、普通のグレーじゃなくて暗めってことですか。そうそう、ちょっと暗め。すぐステッカー貼っちゃうんだ、あれね。何でもステッカー貼っちゃうから。ヘルメットにも貼ってました、昔。小学校の時からよくやってたよ、ね。カッティングシートだっけ。自分でこう、カッターで切ってさ、やってたよ。貼りすぎて何が何だか分かんないんですけど。なんか今はさ、はい、ダメじゃん、そういうステッカーみたいな。ヘルメットあのスポンサー、あ、そうですね、もうシール貼ってるじゃん、はい、じゃなかったらすぐ貼っちゃうよ俺と。好きなブランド、うん、今日予算あるんですか。まあ大体だって10、まあ一番安くて MacBook Air 税込み12万ぐらいですかね、うんうん、ただ今めちゃくちゃ人気で、うん、在庫がないかもしれないです。それぐらいはあの確保して、新しく出てすごい性能がいいんだよね、チップが変わって、それでもうすごい人気で、ネットで買っても今3週間待ちとか4週間待ちとか。ベガス頼むみたいですね。ベガスもっとかかるでしょ。OK。それスポンサーの小島ですからね。アイスバックススポンサー。大島さん？小島だよ。ありがとうございます。あれノーカットでしょ。大島さん行きます。小島です。中島？小島です。小島ですね。違った？そうです。宇都宮の本店まで来ちゃいましたね。本店まで来ちゃいました。何台も。来ちゃいましたね。自分のレスクで来ちゃった。確かに。何台も。何台も。誰かいるかな？坂田いるじゃん、坂田。そこ、もうカード、コーヒー頼む。あ、はい、うん。駐車場あるんですか？それでコーヒー飲むの結構。自分も飲みますけど、自分で入れますか。自分で入れたら美味しいよ。
それ言いますよね、うん、一杯のドリップとかって全然家でやるんですけど、うん、いいですね。ミツさんのあのちゃんと自分でドリップしてるとかとかちょっとイラッとしますなんでイラッとする俺高校の時からやってたからね。マジですか、うん、高校の時に全部揃えたもん。いや家ではやってくれんすよ、母親が。それやってもらってんじゃん。コーヒー飲みたいなーってこうつぶやくと、あそこにツイッターで。いや、それは厳しいな。距離がありすぎるね。母の愛がこもってる。魚の骨も取ってもらって。いや、今も取ってもらわないですよ。昔は取ってもらったりしてた。そういうタイプでしょ。そうです。結構甘えん坊だったらしいです。そのね、性能の良さはミツさんが、うん、性能の良さは、うん、あのちょっと軽く説明しますと、うん、あの去年の暮れに MacBook 新しいの出て、うん、それ何が一番違うかって、あの CPU っていうチップが変わったんですよ、うんうんうん、前のインテル製のチップが、でも新しく出たやつはそれを増やさなくても早い、早いんですよ。楽しみだな。楽しみですね。僕が一番楽しみですね、うん、なんか自分が買うんじゃないけど、その差がどんくらいなのか知りたいですね。まあね、比べてみたい。その差がな、比べるのはちょっとその場では無理だけど、いろいろそのレビューしてる人っていっぱいいるんですけど、動画編集 4K のすごい重い動画とかでも結構サクッとできる、滞りなくできるっていう、動画いっぱいできるんだよ、うん、お願いします。スピードで出せるスピード出せる。いや、普段のサーフィンの動画とか、うん、結構いいんじゃないですか。確かこのまんま入れるってことでも、そうっすよ、俺のこのこれも、はい、俺だけあればいいってことでしょ、これ持って。そう、落とさないくださいね。この間あの口に挟んでる人いた。はいはいはい、ねずこみたいに挟んでんですか。ねずこみたいに食われてる人いて小島の看板見えた。昔バックスのあのヘルメットのおでこの部分に小島ついてましたよね。貼ってた、確かに貼ってましたよね、うん、太陽、そうですよね。お待たせしましたありがとう、ありがとうございます。来ました、フォース。一番の最速の野球を通してインパクトを作る。フォース、フォース、フォース、はーい、いやー、ありがたいですね。ありがたいですね。はい、フォースがやって、いいな、オッケー、スピード、おー、ナイスキー、ナイスキーピース、ピース。じゃあちょっと上に見に行ってきましょうか。はい、上に行ってみましょうか。ありましたよ、来ました、すごいですね、すごい、アプローチだね。え、アプローチ、こっちですね。待って待って、これプロです。こっちはプロです。これがさっき言った M1 チップ搭載の。これじゃないですか。エア。すげえ。ちなみに色は何がいいですか。3種類あると思ってる。シルバーだな。シルバー。シルバーかスペースグレー。これちょっとゴールドって聞いたけど、ちょっとピンクっぽいかな。ちょっとピンク。でもなんか シルバーがいいな。スペースグレーかっこいいっす、うん、ちなみにこの MacBook Pro と Air の違いは、あのこのここにタッチバーとか、タッチバーっていうのがあるんですよ、うん、これがついてるのとか、あとは画面の輝度がちょっと違ったり、あとトラックパッドがちょっとこっちの方がプロの方が大きいのと、あとバッテリーですかね、バッテリー、まあ、正直僕はエアでいいかなと思います。僕も多分次買うんだったらエアで、はい、どんな感じですか。
いいっすか。いいな。もう分かったっすか。もう良さ分かりました。早いな。やっぱかっこいいっすよね、ちょっと。かっこいい。これ、これ空港で乗ったらかっこいいよ。それが基準っすか。空港で持つよ。かっこいいのはさ、いいじゃん。そうっすね。エアーってだけあります。いや、俺もう悪いっすね。すぐステップ貼っちゃう。貼っちゃうっすか。このものもかっこいいと思うんだけど。貼っちゃう、ここに。そこはもう画面見えない。ここ貼ったら。リンゴここに貼っちゃいますね。大きめのリンゴ。それはない。それはないっすね。絶対ない。いや、いいな。ちょっと貸してあげる。貸してあげる。そそるやん。ちょっと貸してあげる。そそるやないですか。これでしょ。iMovie で。そうですね。まずは iMovie で。iMovie でも十分編集できるので。カット編集とかね、動画できたら楽になる。はい、さらにバッサリカットされるの嫌だな。顔カットしようか。それカットも違うじゃないですか。そのカットも。いいわ。じゃあこれで。決めていいですか。このシルバー。シルバー。あ、在庫あるかどうか。そうっすね。呼んでいきます。いい。お願いします。呼んでいきます。うん、はい。このシルバーの。はい。これが大きい方で。大きい方で256じゃなく512ギガの方で。何ですよ。512はデータの保管を保存できるようになります。在庫って。こちらの機能、はい、ちょっと在庫確認します。お願いします。はい、ではお待たせいたしました。在庫の方がちょっとお店はないんですけれども、配送センターの方に在庫がございまして、大体1週間から10日ぐらいお店には入ってくると思います。わかりました。はい、じゃあお願いします。よろしいですか。はい、すみません。じゃあご挨拶。はい、お願いします。ご挨拶です。いいかい、自分のスイッチ。あ、そんな上から、そんな上から頼むかの。やっと届きました。届きました。楽しみです。あれ、嬉しいと思ってた。無事に商品届きました。これで少しは3つの負担を減らせると思います。お願いします。編集頑張ります。